どうもコシラセカンダー上田です。そっからかい。はい、マサールです。サマスです。コロちゃんです。本日はついにやってまいりました、こじらせ軍団2周年 YouTube チャンネル開設1周年。うぇーい、マジか。おい、乾杯。新年か、もう早いもんだな。すごいね、解説の時いなかったやつが解説を本当だよ、おかしいだろ、知らなかったわまあまあ確かに、だって俺らも気づいてないもん。納得だけど、いいよ、ワンチームってやつだよね。そうそうそう、まあ、ちょっと各々ちょっと振り返ってみていただいて、じゃあやっぱリーダーからいきますか。そうだ、ね、順番にいこう。そう、リーダーから ね、 そうだね、一番長いから、まあ実質半年以上いないけどそうだね、もうそうじゃん、半年くらい、半年ぐらい、半年、半年、いやいや、まあ、半年はいたけど、まあここ半年ぐらいいないけど、まあまあまあ意外に登録者数いってんなっていうちょっと驚きはあります。そうなの？いや正直あの最初のペースで考えると、まあ、知ってるか知らないか分かんないけど、いや今頃多分75人ぐらいまあ実質その倍いってるんで、まあそれはね、ひとえに、まあ、出てない、僕が出てない間の頑張りっていうところが大きいと思いますけど、まあ中にはね中には1000を超える動画もちらほらありますし、まあなんかね、7000回や8000回とか言ってるやつもありますし、すごいね、有名YouTuberだね。まあ、中にはグッドボタン50回ぐらい押されてるやつもありますし、すごいね。何でもかんでも、まあ、反応がもらえるっていうのは嬉しいなと思いますね。間違いない。そうそうそう、ただ上げてるだけじゃなくて一応少なからず見てる人もいると思う。いいねとコメントは嬉しい、本当に嬉しい。バットは悲しい。いや、反応してもらうだけで嬉しいよね。そう、バットでもいいんだよ。中には T シャツを即買いしてくれる人もいますから。本当そう。ああねえ、即送った。これも言っちゃっていいんじゃないの？もうね、アキさんですよね。アキさんですね。ツイッター上であのお世話になっております。アキさんがわざわざコメントもね、ちょっと動画にコメントも残してくれて、ご購入もいただいてますんで。あの、本当にありがたいお客様で、そうです、このお礼を、このお礼をどうにか形にしたいということで、そうだね、はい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 、一応この僕ら T シャツを作って、僕ら前もメンバーカラー用の T シャツとプラス、まあ、メンバーだけパーカーを作ったんですよ。おそう、まあこの前の動画でこれ着てるのもあると思いますけど、まあアキさんがどうしてもパーカー作んないですかって DM 送ってくれたんで、おーおー、でしかも、まあ、色は濃いめのブルーか黒がいいっていうんで、アキさんにこの日頃の感謝を込めて黒のパーカーお送りしたいと思います。これは素晴らしい。違うね違うよ、やっぱマサールさんも太っ腹だわ。自腹でしょ当たり前だよ。いや当たり前でしょ、マサールさんね、自腹でじゃあキャプテンだから、キャプテンだね、そう、言い方いろいろあるけど、リーダーとか、キャプテンとか、まあいろいろさ、役職だったはずだけど、大蔵省とかいろいろあるけど、まあまあまあ、もうね、あんだけツイッターももう一回もう一回反応してくれて、本当嬉しい、ありがたいよね、コメントもね、T シャツも唯一今のところ買ってくださってる方なので、もう唯一って言うな、言うなよ、宣伝が足らないのかな。ね、うちの奥さんは色があれはないわって言ってたからね。あ、まあどう？うちも前全部の人に言われます。この色はないわって言うじゃん。まあ、じゃあ俺もそうやって意見はあるよ。うん、だけどいやこれが一番生えていいんだよ。俺はちゃんとプラスに取れる。いやそれは折り押しするじゃん。だってこじらせてんだから普通におしゃれなやつ作っても仕方ない。いやまずおしゃれな色にしたところで決めって。結局ロゴがね。まあでもその T シャツも実質みんなあの視聴者とか、まあ地元の仲間たちに声かけて20枚ぐらいも売れてるんだよ。あ、そうなんですね。20枚、20枚ぐらい、10分の1、もうみんな買ってくれてね、ありがとう。あの段ボールしたほうがいなくなるのかな。マジで、じゃあ追加発注かける。やめろやめろ、見てんだけど
宣伝宣伝宣伝まあ、まあ、いっかいや、ほんとね、みんな結構さ、あの協力いただいてる、そう、ちょっと、ちょっとそう、ちょっと圧をかければ買ってくれるからさ、ありがたいことにね、嬉しい、嬉しい限りです。買ってくださった人も見てくれてる人もそうだ、そうですよね、これもありがとうございます。本当にだってこの前なんか団内行った時なんかさ、あ、めっちゃ高い、まあいいんじゃないか、普通にその場で来てくれなかった営業中に、営業中に、いや、だってあの上田さんが店に来ました。そしたらある女性のお客さんから、あ、有名 YouTuber の方ですよね、握手を取られてもね、やっぱ違うと思ったよね。MC やっぱ長年勤めてるだけあると思ったわ。上田でしょ、クリームシチュー、あ、ビーフシチューの、ビーフシチューのやっぱ違うよ。その次の週よ、ちょいちょい行きたいよ。そしたらさ、またいてさその女の子がまたご挨拶いただけないか違うよね、やっぱ知名度って大事よね。俺らみたいにさ、全然さ、そこら辺にいるようなやつらってさ、地元だけだよ、地元だけ、地元でもそうやって言ってもらえたらさ、いやいや、ゴロゴロちゃんだって、そんくらいあるでしょ。いやいやいや、僕らって家にずっと引きこもってるようなやつでさ家にいねえだろ捕まえようとするのが大変だよまず家に行って行くためしかないよ。いないね、基本ない休み時まで家に帰らないこじらせてんだからね、家にいたらおかしい、そうそうそう、いろんな方向のこじらせがあるけど、家にいない方向のこじらせてくるからまあそんなこんなでさ、そうね、マサールさんだけちょっと抱負をいただいてさ、はい、むしろ誰からえ、この1年でなんか大変なことってありましたか。大変なこと、これこじらせ軍団として、こじらせ軍団いや、そりゃそうだろ、お前こらえねえじゃあ仕事が子供が生まれてさあ、まあでもそれはね、人生の中で一番大きなことだよ。子供が生まれる2週間前に仕事がなくなって、子供が生まれて今12月11月だからね、もう大変な1年だよ俺は。そうだよ、もうだけどこちらさえ軍団としてはどうなんですか、一番なんか大変だったことは何かありますか。上田なんかは結構あれだもん、ね、罰ゲーム多いいやいやいや、罰ゲームじゃないよ、やっぱり MC としての企画があるから、自分が自ら企画を持ち込んでやっぱみんなでやりたいと思う。企画は考えてますよ、ガリガリ君とかね、まだまだばっかだからそう、いや、もう一個今考えてるのあるから、それはじゃあ、それはまあ方法を期待ってことでいい、方法を期待でね、そこで発表するのは自分が勝手にやりたいっていうわがままだな。まあじゃあわがままシリーズが近日中に撮りますよと、付き合ってもらうのは五郎ちゃんと監督で、あれマサール、マサール、いや内容知らないのに、いやいや、それは言わないよ、言わないよね、おかしいよ、言ってそれで忖度されるわけでしょ、俺リーダーじゃないよ、いやまあねえ五郎ちゃんはなんか大変なことありました。大変なことなんて別にもう毎日生きるのに大変ですよ。だから多分全員言うの、あ、そうか、全員、そう、全員、いや、僕はだって自由にやらせていただいてるんで、やっぱりもう両隣に最強の何フォローしてくれるね方々がいるから、僕は自由にこの撮られてる時に頑張りますってやっていく何も努力しない、だとしたら努力、だとしたら努力しろよ、いやいやもうさ2人のさね、いや努力頑張りにさ、ゴロちゃんが努力し始めたら多分ついていけないよ、本気だったら、ね、本気だったらやばい、大変だよ、もうボッコボコだよ、ボッコボコまあでも今日で1年でなんだろうね、そんなさやっぱ楽しくやってたからもう1年なんだっていうところもあるし、まあ、ちょっとこれからは見てくださってる方々もそうだけど、やっぱりもっとフォロワーっていうかさ、さらにどんどん広げてって西村だけじゃなくていろんな人に知ってもらえたらなっていうのがあったからね。そうだね、これはまあ大事だね。そう、まず1年で西村の地元の人たちには見てもらえるようになりましたと。そうだね、
まあ、同世代ね、同世代の仕事ね。じゃあこっから1年は、まあ、あとコロナもあったから、まあ、そう、今年はそれもでかいよね。外に出れなかったっていうのもでかいと思う、まず。いや、まあコロナが始まってから始めてんだけどね、チャンネルもともとだから急にコロナが来たからみたいな言い方してるけど、もともとコロナ禍で始めてるから。いや、そうだけど、やっぱりね、今年の1年って去年のその1年って全然違うじゃん。あ、なるほどね。逆に今まではコロナ禍だったからこんなもんだったけど、うん、そうコロナじゃなくなった来年からはもう激しいぞ。あれがね、ウィングがブーンっていくからね。そうだよね。そういう今後のこちらせ軍団に足かせがいっぱいあったんだよ。何にもお店もやってないとか、どこも行けないとかっていうのがあったけども、それが放たれたら千葉県ね、もうね、収まり効かないよね。そう、あんまりね、千葉県じゃねえの。ああ、もう羽ばたいちゃうっていう感じでね、気持ちはね、とりあえず。いや、まあ、ただ一年とかね、ちっちゃいことから一個ずつ頑張って来年は飛躍の年にできたらと思いますね。そうだね、はい、これもともね、よろしくお願いしますということで、ね、いつもお願いしますよ。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。なんだろうね、まだ言い慣れないの。すげえ硬いけど。お願いします。お願いします。ダメ出しかん。はい、西船橋の中屋の店長の陳です。この動画を見てチャンネル登録していただいた方には、ドリンク人数分サービスさせていただきます。よろしくお願いします。お願いします。お願いします。